皆さんこんにちは、ひめりんごです。今日はね、私のリスナーさんから、リクエストがありまして、高知県の郷土料理しいたけのたたきと山口県の下関の郷土料理、こちらは瓦そば、あともう一つなんかあったんですけど、ちょっとねそちらお好み焼きみたいな感じだったので、その3品からのこの2品を今日作って食べてみたいと思いますので、楽しみにしていてください。それでは早速ね、もうこちらの椎茸のたたきは作りましたので、あとはもうねこちらの瓦そば、ちょっと今ホットプレートでやってみたいと思います。はい、まずねホットプレートに油をひいて茶そば2人前入れたものを炒めます。大丈夫かなこれ、ちょっと、で今ねこの茶そばを炒めている、ごま油で炒めてるんですけど、これ牛肉、牛こま肉ですね、 200g、 こちらはあの醤油とみりんと、砂糖と塩で味付けしてもう焼いてきました。であとはこの海苔とかねいろいろ乗せるんですけど、まずちょっとお蕎麦をね、はい、炒まったのでトッピングしたいと思います。まず茶そばの上にお肉って書いてあるんですね、お肉を乗せて、これで合ってるのか果たしてね。はい、そしてこの上に卵、もう今日はめんどくさいので錦糸卵買ってきちゃいました。これをわーっとのせる感じかな。はい、そしてはい、海苔ですね。はい、そしてこれがねちょっと私たちでやったことで、レモンの輪切りをね乗せるんですって。今合ってんのかなこれで、本当にわかんない。そこにこのもみじおろし、大根おろし、ちょっと私今日一味なかったんで七味になっちゃったんですけど、これを乗せて、あれ、いや、なんか間違ってるから、まあとりあえずこんな感じで、ちょっと間違ったらごめんなさいね。とで、ちょっと待って、先にネギだったかもしれない、彩り的にね先にネギだったかもしれないんですけど、まあちょっとパラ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 ってこんな感じでいかがでしょうかね。はい、
これ私たちちょっとごめんなさい、郷土料理知らないので、あの山口県の方申し訳ないですけど、まあちょっとこんな感じで今上から、はい、これがね上から見た瓦そばです。でこちらが椎茸の、たたきですね。初めて食べますけど、作るのも初めて、見るのも初めて、どんな味か食べてみたいと思います。はい、じゃあそれでは早速実食する前に、まずはビールで乾杯したいと思います。今日はオリオンビールですね。いきます。はい、これはこっちは一番桜オリオンのプレミアムバージョン限定ですね。はい、あわわ。はい、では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 、皆さん一緒に乾杯。はい、うまい。じゃあガソリン入ったところで早速食べてみたいと思います。なんかね、めんつゆで食べるらしいんですよ、これ。なので、ちょっと、食べ方がね、ごめんなさいね。申し訳ない。全然わからないので、このレモンもどうしていいのかさっぱりわからない。ごめんなさいね。間違った食べ方してたら。まぁ、ちょっと、食べてみます。いただきます。うん、おいしい。このレモンは絞るのかしら、絞るのかどうかちょっと絞って食べてみますけど、いただきます。あー、うん、で、レモン絞って食べると爽やか。これ入れて食べていいんですね、きっとね。んで、これ、これね、もうね、出来上がった瞬間にもう食べたかったんですけど、我慢して、肉厚の椎茸を今日ね、この郷土料理のために肉厚の椎茸買ってきました。いただきます。食べ方これでいいのかな。いただきます。あ、おいしい。レモン絞った方がいいの。ほんと、今日はちょっとお肉がなくてね、寂しかったので鶏天をね、これ一緒に食べてみたいと思います。いただきます。うん、あ、合う。うん、合う合う、うまっ。私たちは茶そばなら茶そばだけで食べること多いんですけど、炒めたのは本当に人生初めてですね。そしてなおかつこの牛肉との組み合わせで、レモン、すごい、なんか私たちにとっては斬新ですけど、食べたらとっても美味しい。で、このレモンを絞るのと絞らないのとじゃ全然違うってことがね、わかりましたね。美味しい。うん、うん、うん、最高。うん、椎茸もね、やっぱり肉厚なのがいいかなと思って、揚げる作業が、揚げる工程があったので、ちっちゃくなっちゃうかなと思って、肉厚がいいかなと思ったら、これ正解ですね。うん、しっかり、お酢も入ってるし、さっぱりして美味しい。うん、どちらも。まあね、コメントいただいた方は、どちらに住んでる方かちょっとわからないですけど、まあ、高知のね、椎茸のたたきやら、
山口県の下関やら、まあ、いろいろね、ご当地のものを作ってください作ってください作ってくださいってもうねすごいその熱いねコメントに打たれて今日作らせていただきました。でもね教えていただいて感謝ですね。その郷土料理、私は全く知らなかったのである意味勉強になりました。本当ありがとうございます。美味しいです本当。ということで今日は山口県下関のこちらですね、瓦そば、こちらは高知県の郷土料理椎茸のたたきをリスナーさんのリクエストに応えて作らせていただきました。最後までご視聴ありがとうございます。